皆さんこんにちは。社団法人日本植物写真協会会長をしております石井理光です。今回は大判カメラについてお話ししていきたいと思います。でこの大判については3部構成になっておりまして、まず第1部が大判のっていうのはどういう仕組みでどうやって使うのかっていうのが第一ですね。で第二にその大判を使ってどんなことができるのかっていうのを第二部でやります。で第三部で実際にその大判を使って写真を撮ってみるっていう三部構成でいきたいと思います。まず大判カメラっていうのは何が大判かっていうわけなんですね。何に対して大判なのか。昔は基本的にフィルムカメラしかなかったんですね。今みたいにデジタルっていうのはなかったんで、それにはまあ普通の35ミリっていうフィルムを使うカメラを小型って言ってたんですね。それでその次に中判っていうカメラがあったんですね。それはどういうカメラかっていうと、今で言うとこう120フィルムっていうんですけれども、このその35ミリよりも大きいフィルムを使うカメラを中判カメラって言ってたんですね。それに対して大判カメラっていうのはもう名前が示す通りこう大きい、この中にフィルムが入る、1枚しか入らないんですけれども、こういった大きいフィルムを使うのを大判カメラって言ってたんですね。でその大判カメラの中にも大まかに分けると3種類あるんですね。大きさで変わるんですけれども、これが大判と言われる中でも一番小さいシノゴ 4×5 インチの大きさのシノゴのカメラのフィルムなんですね。でその上に 5×7 8×10 通称倍点 8×10 って言われているものすごく大きいカメラがあるんですけれども、その3つを総称して大判カメラって言ってるんですけれども、今回はその大判の中でもシノゴって言われている、よく一番よく使われる大きさのカメラをちょっと紹介していきたいと思います。でまず大判カメラ、普通は撮影現場に行くまでには分解して持っていくんですね。それで撮影場所はそこで組み立てるんですね。で大判カメラにも2種類ありまして、ビューカメラって、もうスタジオとかもうあまり動かさないで使うのを前提としたビューカメラっていうのと、あとは野外とかで外でいろんなこう折りたたみがすることができて携帯線に便利なフィールドカメラっていう2種類があるんですけれども、同じこういうシノゴのフィルムを使うんですけれども、組み立てがしやすいのがフィールドカメラですね。もう完全に固定してもうそこからあんまり動かさないで使うっていうのがビューカメラなんです。この2つを使い分けていくんですけど、今回はフラワーポートレートを撮りますのであんまり動かさないんでビューカメラっていうのを使っていきたいと思います。じゃあまずこれ組み立てていきます。まず本体、こういう感じなんですけど、本体がこう単なるもう枠みたいな、これパッて見せてカメラって分かる人あんまりないと思うんですけれども、まずこれが本体になります。でまずこれを組み立てこれから組み立てていきますんで三脚に取り付けます。重いんですよ結構。ですので、上が重いんでこれからまだいろいろくっつくんでさらに重くなるんで、この三脚っていうのは結構大型でしっかりしたものを使わないとブレたり倒れたりするんで、少ししっかりめの三脚を使うことが前提となっております。今こういう感じになってます。でこれが本体が今三脚についた状態なんですけども、これからカメラを組み立てていきます。で今これ持ちやすい、運びしやすいようにこう平らになってるんですね。横から見ても平ら。これを今度カメラに
変形していきます。変形なんですね。こう回るんです。で前も後ろもあるんで回る、変形してほしいんですよ。これどっちでも回るんです。くるくるくるって、こういう感じです。そうするとなんとなくカメラっぽくなっていくんですけれども、まだこれじゃあ枠の段階なんですね。こっからなんかつけていくわけなんですね。でまず順番は好きでいいんですけれども、まずこのこれとこれをつなぐためにこう蛇腹っていうのはまずこれをくっつけていく。それでもうすごく原理的には簡単なんですね。こういう穴差し込み口が開いてますんで、そこにこう差し込んでここで固定する。もうこれで蛇腹がくっついちゃう、ね、するとなんとなくカメラっぽくなってきましたよね。でこれで終わりじゃなくて、これからなんかくっつけていきます。でまず何はなくてもレンズですよね。これがないとカメラは映りませんけれども、基本これレンズボードっていうのにくっついてて、もうボードにくっついてるんですけども、これもやっぱりこういう感じでくっつけて、上と下をこう上げるだけでくっついちゃうんですね。そうするとなんとなくこうカメラっぽくなってきましてね。そうすると今度後ろにまだ穴が開いてるわけですから、ここにまた何かくっつけるわけですね。それはこう覗き穴、こうこれなんかこう単なる板みたいなんですけど、ここにガラスがあるものなんですけれども、これをくっつけていきたいと思う。これここにくっつけるんですけれども、これ縦横を撮るときに普通ならこの三脚の部分をこれで曲げてこうやって横にしたりすると思うんですけれども、これ重いからなかなかこういう三脚で横にするっていうのは難しいんですね。ということはどうするかっていうと、これが横にもつくし縦にもつけられるんですね。それで縦横を変えてるわけなんですね。横で撮りたいなって言ったら横のバージョンでくっつけてほしい。縦でしか撮らない、縦で撮りたい場合は縦 でどっちでもつくようになってるんですね。これも同じでこの溝に入れて上と下で挟み込むだけなんですよ。もうものすごく単純な構造しかしてないんですね、これは。で今こういう感じでくっついたんですけれども、もう大体これで完成。あとついでにくっつけちゃってほしいのがレリーズですね。基本的にこのカメラは絞りもシャッターここに全部集約しちゃってるんですね。ここの部分だけに。でここで撮ってほしいんで、ここにレリーズこう回す、つけるところがあるんで、こう回してつけるともうくっつきます。レリーズですね。これでシャッターを切るっていう感じで、基本的にはこれでカメラは完成。これから写真を撮ろうとした時にこう運んでいく時にこういろいろこう見ていただくと分かると思うんですけど、こうメモリがいろいろくっついてるんですね。こうメモリがこう横とかこことか、これは何をするかというと第2章で言いますけど、このビューカメラが何ができるかっていう時に必要になってくるメモリなんですけれども、基本とにかくここ0から30とかありますけれども、全ての数字を0に戻すとこれが水平であり、もうとにかくその0にするっていうことでこれがリセットされるっていうか、もう一番基本の形になるっていうので、全てのこと
ところをゼロにする必要があるんですね。もうそれから動かしていきますので、それが基本なんで、そこからいくつ動かすっていうのはその取るときに決めるんですけれども、まず取るときもこのゼロから発信するんですね。それがこれが一番の基本だからなんです。でどのぐらい動かしたっていうのが分かるようにこうメモリがついてですね、10動かしてみてダメなら20動かしてみようとか、これからこの説明はしていきますけれども、そういう感じなんですけれども、このビューカメラっていうのはもうとにかくこのゼロっていうのが基本なんで、全てのこう後ろにもこの全部こういうのがくっついてるんですね、数値。じゃあ全部を見てゼロに合わせてください。ゼロで合わせるのにこのいろんなところにこうネジくっついてるんですよ。 これをやるとこう上上下に上がる、もういろんなところにネジついてるんですけれども、基本そのそばにあるものがこのものを動かすんだっていうんで、まあ慣れてくればどれがどれだってすぐ分かりますんで、まず全部のメモリをゼロに合わせます。ここがゼロに合いました。下今度下も今度ここですね。でやっていくと、もう今ゼロになっちゃって、これここであのロックがかかるんですね、閉めると。それで開けるとこれが回せるようになるんです。回すとこう動くことになるんです。ちょっと分かりにくく、ぐいぐいぐいっと動いてきますよね。でこう動くんですけれども、とにかくゼロゼロにして合わせる。ここもゼロ。これは何かというとこう動くんですね、こういう感じ。それもやっぱりゼロ、もう基本全部のところをゼロに合わせてください。ゼロ、ここもゼロ、ここゼロ、全部確認するんですね。後ろも見てゼロゼロゼロのところに合っているな。で初めてこれでカメラが完成になります。ここまでやって初めてこれと同じ感じになったわけなんですね。撮れる状態になった、これと同じ。だから少しちょっと作業があるんですね。大判カメラ、昔のカメラですから結構いろいろですけれども、今なんでこれを紹介したいなと思ったっていうのは、普通はこういうデジタルカメラで撮るのが今一般的だと思うんですけれども、これにしかできない撮り方っていうのがあるんですよ。これではできないで、逆に言うとですね、これとこれを比べた時って、これ確かに古いカメラなんです。はっきり言ってすごくいろんなことが第2章でやりますけれども、できるんですけれども、これにできないことがものすごくいっぱいできるんですね。で逆に言うとこっちにしかできないっていうこともあるんですね。例えばこれオートフォーカスとか、これ普通は今基本的にオートフォーカス、自動でピントが合うっていうのは当たり前ですよね。でこれ当たり前じゃないんですよ。自分で合わせるんですよ。露出とか全部自分で合わせるんですね。もうとにかくこのカメラっていうのは写真撮ることに対して撮り手に何か助けてくれることはないんですね。こういうカメラっていうのは、例えばオートフォーカスですと、こう人を撮りたいっていうと人の顔にピントを合わせてくれたり、もう露出なんかも自動モードいろいろ今性能良くなってますから、まあ普通に押せば綺麗に映るようになってるんですけれども、こちらの大判カメラっていうのは押してもはっきり言って映らないです。もう何にも助けしてくれないんです。何のなんかこう補助にその取りやすいようにしてくれるような装置がほとんどついてないんですね。ですけれどもこれを使う意義っていうのはものすごくあるんですね。で今回はちょっと紹介していきたいんですけれども、まずこれが基本の形です。今こういう、こうカメラが撮れるような状態ですよっていうのが今これになりました。こっからもう一手間
かかります、取るまでに。それをこれからちょっと紹介していきたいと思います。